Ladies and gentlemen, King Weasel, Funky Road, it's showtime. Ladies and gentlemen, everybody say yay! Say yay! Ladies and gentlemen, please welcome Sunny and Funky Road. Everybody put your hands.
どうもありがとうございます。じゃあですね、ちょっとここで、ファンキー部分はちょっと休憩させてもらいます。はい、いいですか。はい、どうもありがとうございます。お初にお目にかかる分、皆さんも多いでしょうが、キングビスターラーズと言います。今ダンスユニット、ファンキー部分、本当は5人いるんですけど、今日は2人ということで、たまにこうやってやってますんで、よく皆さん、今日初めての方でもなんとかこう僕らこう踊らそうとかかりますけど、もしダメならダメでもいいんですが頑張りますのでどうか聞いてやってください。じゃあ、今回クリティブルアイズさんの、紹介で、新庄寺2回目のステージ光栄に思ってます。ありがとうございます。楽しいステージを、やっていこうと思いますので、ちょっとの時間まだ楽しんでください。それでは、1曲だけ、ソロナンバーをやりたいと思います。これはもうやっぱり大好きなソングをちょっと意識して作った曲です。聴いてください。Oh yeah. La la
覚えてる歩く姿に寄り添う方に気づかう目に笑う顔に
え
Stop the breathing.
gentlemen, on the vines and percussion, the fabulous 10 Hey,
ガロンメンバーの奥さんでした。